この試合に勝利したウルフドッグス名古屋の高梨選手にお話を伺っていきたいと思います。高梨選手、まずは勝利おめでとうございます。ありがとうございます。昨日フルセットで惜しくも
しまいましたが、本日は試合に勝利し、チームとして何が意識を変えたんですか？昨日すごい悔しい負け方したので、チームとして、それでも変えることはなく、しっかり今日、精一杯戦うってことだけチーム全員に意識したので、ストレートで勝って本当に良かったです。そして高梨選手、個人としてはクレック選手に続いての得点ですが、高梨選手自身いかがですか？僕自身まだまだ、下手くそなプレーが多いので、もう少し上手くなれるようにもっと頑張ります。次の試合は現在リーグ3位のパナソニックとの対戦ですが、意気込みをお願いいたします。終盤に差し掛かってきているので、どれも大事な試合ですし、そういった意味でもパナソニックというのはすごく大事な試合になると思うので、来週空きますけど、試合に向けて頑張ります。それでは最後に会場の皆様、そしてダゾーンをご覧の皆様に一言お願いいたします。今日は応援ありがとうございました。さっきも言ったんですけど、リーグが終盤に差し掛かっていますが、変わらぬご声援よろしくお願いします。ありがとうございます。